これまでありません。動きを見てみましょう。ああ首をかしげた。ダメそうですね。ああちょっとこれは大きなアクシデントになりそう。パクジュボンヘッドコーチ、今ベップコーチ、なので先ほど止まったシーンで言うとちょうど右足で蹴って左側に行くような動きの時だった。いやちょっと難しいですね、珍しいですこんなの本当に。ここは厳しい危険という形もありえそうです。タイシエも山口とはずっと戦ってますからね、心配して大事にねという感じに。清水田悔しさをかみしめます。